お客様にご案内いたします。ただいま走行中の国立急行線内は南線区間です。列車の行き違いを行いますため、まもなくいたしますと列車一旦停車いたします。約4分ほど停車いたしますのでご了承ください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。終点の1号機関前はあと15分ほどでの到着となります。到着までもうしばらくお待ちください。前寄りのお出口からお降りください。本日忘れ物大変多くなっております。お降りの際には車内でお忘れ物なさいませんようお出回り費のご確認を今一度お願いいたします。もう今回の旅行でさ、越後湯沢何回来てんだろうね。3回来た ?3 回来たやばいねこれはやばい。大丈夫？ご乗車ありがとうございました。
すごい。遊び玉だね。静かにね。はい。
烏山線をご利用のお客まもなく終点仙台仙石線、仙山線、常磐線はお乗り換えです。はい、帰りましょう。はい、じゃあ出ましょうか。よし。はい、ご覧になっていかがでしたでしょうか。本当に疲れました。長岡の花火見れたし、いっぱい鉄道には乗れたし、全国環状の旅ですね。ただ全国環状の旅なんですけれども、たった4つしか環状できなかったわけですね。それでは今回ですね、今回の、買ってきたお土産などをちょっとご覧いただきましょう。まず、カフェオレ、どうでもいいですね。乗ってきた切符でございます。全部合わせて多分20枚ぐらいになるんじゃないかなと思うんですが、本当にすごい数でございます。これにもう入りきりません。ね。はい、次はですね、長岡の、これです。花火あられでございます。1個、いくらだっけな、いくらだか忘れましたけど、この中にですね、あられが入っています。味は美味しいです。普通のあられでございます。味は本当に大して変わらない普通のあられでございます。中身はですね、これ、新潟県使ってるかどうかはわかりませんけど、お米のお菓子と書いております。ちなみに、この玉ですね、5号打ち上げの玉と書いております。長岡の花火と書いております。いかがでしたでしょうか。ですね、もう疲れました。はい。だけどですね、ためになったと思いますし、いっぱい撮影して、いっぱい撮って、いっぱい乗って、疲れました。はい、次ですね、また冬休みになるのかな。行くとしたら、実はですね、もう一つの駅行くことになってたんですけど、有馬川駅に行く予定だったんですが、もう疲れて、さっさと帰ろうという決断を下しました。あそこで早く帰っていて、正解だったんですね。その後、長岡駅がとんでもないほど帰りの新幹線がめちゃくちゃ混んでいてですね、あれより遅い新幹線だったら一体乗れるのかっていうくらい混んでましたんで、さあ、いずれね、有馬川駅はリベンジしたいと思いますし、全国環状の旅はですね、果たして何年かかって環状できるのかわかりませんが、ぜひ応援してください。今回はですね、本当に鉄道路線環状の旅、ご覧いただき本当にありがとうございました。
となっております。お降りの際には車内でお忘れ物なさいませんよう、お電話リストご確認を今一度お願いいたします。やっぱラグビーは出たね。よっ。お客様にご案内いたします。ただいま走行中の国立急行線内は南西区間です。列車の行き違いを行いますため、まもなくいたしますと列車一旦停車いたします。約4分ほど停車いたしますのでご了承ください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。可能性もあります。もう今回の旅行でさ、越後湯沢何回来てんだろうね。3回来た ?3 回来たやばいねこれはやばい。大丈夫？
お待たせいたしました。まもなく発車いたします。可能性もあります。終点の1号時間前はあと15分ほどでの到着となります。到着までもうしばらくお待ちください。前寄りのお出口からお降りください。本日忘れ物大変多くなっております。お降りの際には車内にお忘れ物なさいませんようお出回り品のご確認を今一度お願いいたします。
ラグビーやってたよ。よっ。お客様にご案内いたします。ただいま走行中の国立急行線内は南西区間です。列車の行き違いを行いますため、まもなくいたしますと列車一旦停車いたします。約4分ほど停車いたしますのでご了承ください。間違うとどうしよう。もう今回の旅行でさ、越後湯沢何回来てんだろうね。3回来た ?3 回来た。やばいねこれはやばい。大丈夫？ちょっと待って、ちょっと待って、何あれ、何あれ、すごい。うわ